AST ホットニュースです。写真の世界の動きを詳しくお知らせいたします。次は我々の写真ニュースです。ロシアで大爆発。ウクライナはロシアの主要な空軍基地を地獄に変えた。ウクライナ軍が最近実施した作戦は、現在進行中のウクライナ戦争に大きな変化をもたらした。ウクライナ軍は長年計画されていた作戦を成功させ、戦略的に大きな優位性を獲得したのだ。ロシア軍はマリポルや海に近いことから要衝とされていたザポリジャのブルデンスキー空港を占拠していた。この空港はロシア軍が戦争調整センターとして、また弾薬輸送の一大拠点として利用していた。しかしウクライナ軍が空港へのミサイル攻撃を成功させ、少なくとも100人のロシア軍兵士が死亡し、弾薬や戦車も破壊される結果となった。これによりロシア軍は空港を攻撃編成の拠点として使えなくなり、ロシアの戦術計画は崩壊した。さらにロシア軍の脱出計画も阻止されたため、ロシア兵の間でパニックが発生している。ウクライナ軍はザポリージャ地方に対して大規模な作戦を展開する見込みで、ロシア兵の間に恐怖が広がっている。報道によると、ロシア兵はウクライナの作戦が行われた場合降伏する用意があるとのことだ。ウクライナ軍はロシア軍に混乱をもたらし、ロシア軍司令官は問題の解決策を見出すことができないでいる。ザポリージャ地方でのウクライナ軍の新たな作戦については憶測が飛び交っており、いつ始まってもおかしくないとする専門家もいる。またウクライナ軍に密かに納入されているとされるレオパルド2戦車の納入まで作戦は待つと主張する者もいる。ウクライナ国防省はこの24時間で兵士560人、戦車3台、大砲19機、巡航ミサイル61発、全迫車両27台など、ロシア軍の大きな損失を報告している。ウクライナ軍は、先月から衝突が続いているダークメット市を含め、すべての前線で作戦を続けている。ウクライナ兵は決して諦めず、この衝突で1000人以上のロシア兵が死亡したと推定される。また、ウクライナ軍はルハンスク州やドネツク州の7つの集落でロシア軍の攻撃を撃退している。ロシア軍は弾薬が大幅に不足し、より大規模な作戦を展開できない状況にあり、今回の戦争でウクライナ軍が大きく優位に立ったことは明らかである。結論として、ウクライナ軍が最近行った作戦は戦争の流れを完全に変え、ウクライナ軍に大きな戦略的優位をもたらした。ロシア軍が被った損失は兵士と弾薬の両面で、ロシアの軍事計画を混乱させ、ロシア軍に混乱を引き起こした。ウクライナ軍は全戦線で作戦を継続し、ロシア軍兵士に恐怖を与え、ウクライナ軍が主権と領土の完全性を守る決意をしていることを明確にしている。ウクライナ軍がロシア海軍精鋭旅団を壊滅させる。ドネツク州ブフレダル近郊でロシア海軍第155旅団が壊滅的な打撃を受け、ウクライナ軍に大勝利を収めた。ウクライナ国防軍タブリスキー地区連合プレスセンター長のオレクシー・ドミトラーシキフスキー氏によると、この部隊がウクライナ軍の手によって大きな損失を被るのはこれで3回目となる。ドミトラーシキフスキー氏は、指揮官を含む相当数のロシア軍がブフレダールとマリインカ近辺で殲滅されたと述べました。彼は、敵がバレダー付近で毎日平均150から300人の海兵隊員を失っていることを明らかにした。第155旅団は過去にすでに3回の人員補充を余儀なくされているが、今回はバレダー付近でほぼ全部隊が全滅してしまった。同旅団には約5000人の兵士がいたと推定される。さらにドミトラーシキフスキー氏によると、敵はこの1週間だけで戦車36両を含む約130台の装備を失ったという。第155旅団がこれほど壊滅的な敗北を喫したのは、2022年11月のドネツク州パブリフカソン付近であった。今回の勝利はロシアの侵略に対抗するウクライナ軍の勇敢さと粘り強さを証明するものです。私たちはウクライナ軍とその家族に思いを寄せ、祈りを捧げるとともに彼らの栄誉を称え、この勝利を祝います。この発展途上のストーリーの続報にご期待ください。ウクライナ戦争、ロシアの弱点を暴く。ウクライナ戦争は当事者双方にとって強さと意志の強さが試される戦争であった。
ロシアの侵攻を前にしたウクライナ兵の勇気と決意を見るのは心強いことだが、紛争は今や残忍でコストのかかる膠着状態に陥っている。プーチンは春に新たな攻撃を開始する準備をしており、専門家の中にはロシアの勝利が近いと考える者もいる。しかしこの戦争はロシアの弱点も露呈している。世界最高水準の航空機、武器、センサーを持ちながらロシアの航空戦力はほとんど効果を発揮していないのだ。ウクライナの出撃はコスト高で継続できず、空はほとんど使われていない。欧米製ジェット機の供与も検討されているが、パイロットや地上職員を養成し効果的に運用するには長い時間がかかるのが実情だ。 NATO の手順で飛行し戦闘できるように訓練された即戦力のパイロットを育てるには数ヶ月から数年という単位で時間がかかる。この特異な状況において地上での膠着状態を打破する方法は他にもあるかもしれない。西側諸国はより強力な武器を供給することでウクライナを助けることができると考える人もいる。ウクライナ側はすでに欧米製の最新型主力戦車300両を要求しており、欧米はこれまでに130両の提供を約束した。ウクライナ戦争は過酷で血生臭い紛争である一方、ロシアの弱点が浮き彫りになった。欧米はウクライナにより強力な兵器を提供することで膠着状態に終止符を打ち、ウクライナの勝利への道を開くことができるかもしれない。ウクライナ東部で激しい戦闘が発生。ロシア軍がバフムトに侵攻。ウクライナ東部ではバフムート市郊外で戦闘が続いており、緊迫した状況が続いている。ロシア軍は激しい砲撃と歩兵による攻撃で同市への攻撃を強めている。このため過去24時間に少なくとも5人の民間人が死亡し、数人が負傷した。北部郊外のパラシューティックの状況はウクライナ大統領府によって困難とされ、バレダーも激しい砲撃にさらされている。紛争が続く中、ウクライナ軍は3月末までにドイツから納入される戦闘戦車レオパルド2の訓練を開始した。 NATO のイェンス・ストルテンベルグ事務総長は、ロシアの春季攻勢はすでに始まっており、ウクライナに迅速に多くの武器を提供することが紛争の早期終結につながると指摘し、欧米の同盟国にウクライナへの軍事支援を強化するよう促した。ロシア軍はミサイルが病院を直撃したギュルジキフカや7軒の家と幼稚園が被害を受けたポクロフスクなど、ドネツク州のいくつかの都市や村に砲撃を行った。英国国防省によると、集中砲火にもかかわらずロシア軍は南部戦線の守りを固めているという。モスクワの米国大使館は嫌がらせや拘束、テロの可能性があるとして米国市民にロシアへの渡航を控えるよう警告を発した。またロシア当局は二重国籍の米国人を徴兵する可能性があるとしている。昨年2月のロシアによるウクライナ侵攻以来、米国大使館は定期的に同様の勧告を出している。紛争が続いているにもかかわらず、ドネツク州では散発的に届けられる食料と水の援助に頼って生活を続けている人たちがいる。スビアトヒルスク市ではわずかに残った住民が凍てつくような気温に耐えるための食料や物資をワールドセントラルキッチンに頼っています。同市は9月にウクライナ軍によって解放されましたが、その後度重なる砲撃と激しい戦闘によって大きな破壊に直面しています。紛争が続く中、戦火にさらされた地域の住民たちは自分たちの安全や敵陣の背後に潜り込む可能性について不安を抱き続けています。国際社会は紛争を終結させ被災者を支援するために迅速に行動しなければなりません。コンテンツは終了しました。ご気分はいかがでしょうか。少しでもこのローガーを楽しんでいただければ幸いです。気に入っていただけたらグッドボタンを押してください。コメント欄であなたの考えを教えてください。